折に触れ、それぞれに各地のお城を巡ってきました。途中から日本百名城なるものがあると知り、我が三重の地から可能な範囲で巡ってみることにしました。これまでに訪れた百名城はこのビデオ作成時で21箇所です。まだまだ先は長いですが、のんびりゆっくりと百名城制覇を目指したいと考えます。今回は同じエリアの鷹取城、和歌山城を訪れた際に行けなかった千早城に挑戦しました。
絵になるんちゃう。何富士やった。
縁起式神明町で丹生姫を祀る丹生という名を持つ神社は13社で、多く荷主を祀る国玉の名を持つ22社には及ばないが、磯竹の13社、熊の6社、須佐の湯の4社にはその数を勝る。しかし古事記日本書紀に丹生姫の記載はない。丹生姫神社の由緒によると、天照大神の妹神とされているのに、日本の古代史は世界に類を見ないほど謎が多いとされている。高山菊子著作の姫が実の来歴は、天照大神は丹生姫であったとの推論を、各地を歴訪して10年の歳月をかけて考察したもので、この本を読後ぜひ丹生姫神社訪れてみたくなった。